どうも京都府文化観光大使チュートリアル福田です。さあ今回はこちらお得にでございますが、向こう市長岡清志大山崎町の西一町からなる地域、平安初期から語り継がれる竹取物語の発祥の地の一つとも言われております。さあ今日は特に女子旅にもってこいという京都のスポットを紹介したいということで、いや素敵な女性と一緒に女子旅楽しみたい。どうも吉本新喜劇の森田真理子と重谷ほたるでした。さあ今日は一体誰が来てくれるんでしょうね。楽しみですね。来てますよ。女子旅にぴったりの私たち二人です。イエーイ。こんにちは。ようお参りです。これですよ。これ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 長寿のお寺としてここ大人気なんです。です、はいはい、では早速こちら映えスポット写真撮りたいと思います。あ撮りたいな、はい、いいですねキスする感じ。あキスしちゃって、はい、それ写真の掛け声おかしいそれって聞いたことない福田さん、はい、映えスポットでございます。どこでしょうか。あわあすごい、何これめっちゃ綺麗や。可愛くないですか。可愛 いハートになってます。え、あ、お前ハートの形になってんじゃん。そうなんですよ。いや、可愛 いはい、それいいじゃないですか。めっちゃ可愛 い結構ね、これバズりそうですね。あ、いいね。それさあ、いかがですか福田さん。いいですね、はい、心が洗われるね。やっぱ竹林結構京都やとね、嵐山が有名やけどここら辺もすごいね。はい、綺麗ね。まあ全体的な雰囲気ね、この感じがやっぱいいね。今最近結婚式のね前撮り写真の撮影ポイントでもありますよね。ちょっとそれイメージして。ちょっと前撮り、はい、私ね前撮りやってないんですよ。あマジで。ちょっと旦那の代わりに福田さんでこれいいんじゃないですか。あいい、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 あいい。私気づいてなかったけど、バリバリおっぱい触ってます。触ってないよ。ギリギリ動かしてるわ。うわすごい、歴史を感じる。はい、なにこれ、めちゃめちゃ雰囲気あるやん。ねえ、可愛らしいですね。なんか煙突ある。こちらですね、アサヒビール大山崎山荘美術館です。実業家加賀翔太郎によって建築された本館の大山崎山荘と安藤忠雄設計による新館があるんですね。安藤忠雄さんのね、はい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 、失礼します。失礼します、はい、あーすごい雰囲気いいね、はい、いいです。あこちらお土産とか売ってんのかな、はい、いつも売っております。大人になったらこういうとこ来なあかんよね。あこれ最高の映えスポットじゃないですか。お待たせしました。あビールの時間でございます。ありがとうございます。うわら館長さん自らありがとうございます。贅沢でございますね。これは館長さんに継いでもらえる日が来るとはな。私も福田さんにお継ぎできるとは。いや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 、夢を思わず今日はありがとうございます。いやありがとうございます。うまい、めちゃくちゃうまい。めちゃ美味しそうになりましたね。この景色を見ながらこの館長がついてくれたビール最高だよね。今来ましたよ。かわいい、かわいい、かわいいね。見てくださいこのかわいさ。私みたい。いいねいいねいいですね。いいなぁ、量すごいなめっちゃ美味しいです。チョコレートめっちゃ濃厚です。おうまぁ、ちょっと感動して泣きそうです。ほら、あ、泣いちゃった。そんな美味しい。うわ、道夫さんや似てるやん